気象庁は鳥取県で猛烈な雨が降っているとして記録的短時間大雨情報を発表しました。鳥取県鳥取市気高付近では午前7時10分までの1時間におよそ90ミリの猛烈な雨が降ったとみられています。土砂災害や家屋の浸水、河川の洪水など災害発生の危険性が高まっています。市町村から発表される避難情報に注意し、身の安全を確保してください。